犯罪じゃん。だってチャンス大城終わった終わる瞬間を見たこれまだオンエアで言ってないんですか。言ってないんですか。どこにもイエーイ胸熱ドーン。今回のゲストは、はい、チャンス大城さんです。よろしくお願いします。あの小学生のランドセルについてる防犯ブザーの音お願いします。どうもあ、よろしくお願いします。どうもチャンス大城さんでした。ありがとうございます。親戚脱臼おじさん、あ、親戚脱臼おじさん、私だま私だま私だま、ありがとうございました。ちゃんとお城さんでした。あのどっちか一個使ってんじゃないんですよ。ちゃんと今日お話するんでしょ。まさか TKO さんのチャンネルで新客を試してる。初おろしだった。初おろし。なるほど。先輩ですよね、我々の。いや、ちゃんもう本当ね、あの8期生に入ら中学3年生の時に。はい、中3ですもんね。はい、で僕はそうなんですよ、はっきりさせたいんです。いやいや、どうしようでしょ。もうほんま僕ね、あのちょっと挫折しまして、8期で入られました。なんとなくふわーっておったんですけど、はいはい、なんとなくこう高校入りまして、うん、はい、やりながら活動してたんですけど、ちょっともうフェードアウトっていうか、一回なるほど。その時の同期でいうと千原兄弟、はいはい、藤原さんだったりとかっていう、はい、でその時にこうもう僕が活動してないんですけど、スミス夫人さんとかが、はい、あの爆笑ボーイングっていう番組ありまして、僕たちも出ました。その定住ネタやって、ネタ3分やって手が十分に上がったら、はい、落とされるっていう、はい、ゴングショーの、はいはい、そこであのもう藤原兄弟さんって何ですか、松竹は TKO さん、はいはい、でスミス夫人さんが僕のギャグとかをやってくれてたんですよ。へえ、はい、で僕はもうずーっと TKO さんはその時増田岡田さんとかね、はい、ずーっともうすごいなーっていう、あそこからあの、まあ、詳しく言うとあの高校の時にあの山に埋められまして、ああの滑らない話で、ね、はい、やってたあの話ですよね、はい、首まで埋められたっていうやつ、はい、で向こうの山に埋められてた和田っていうやつが、はい、あの一緒に、はい、もう生き延びたんですけど、うん、それで俺と NSC 入らへんかって言われたんですよ。タイミングで、そのタイミングで、ああ、いつだ、そのタイミングで、あ、そんな NSC 入らへんかって、 NSC 入らへんかってことじゃなくて、その山埋められてる時に助けに行って俺と NSC 入らへんかってだけでね、はい、後にそうなんですよ。はいはいはい、13期生で入り直そうですよ、うん、野生爆弾とか、ブラハヨ、僕はあの、そうなん、本当、もうだから僕9期生から12期生の方々には、なるほど、僕はあの多分すごい絡みにくいと思います。そういうことです。だから僕らはもちろん敬語で喋らせていただいてるけど、チャンスさんも敬語で喋ってくるじゃないですか。もうなんかちょっとようわからん、すいません。いやだから犯罪者なんですよ。犯罪者。だからドキュメンタリー出た時にケンコバさんは僕に敬語なんですけど、まあ、わかるわ、クッキーは僕にため語やし、わかる。要は変なトライアングルができる、トライアングルがありますね、そういうのが、もうスーパー汚れで申し訳ございません、ほんまに関係さんは何が汚れないんですか。売れましたよね。いやいや、しょチャンス大城劇場というか、もうすごい勢いで急に出てきたイメージなんですけど、このきっかけみたいな、フリーで、うん、もう公民館とかで、ね、区の、はい、和室、はい、これぐらいの部屋で、はい、あのもうチラシとか自分らで作って、えであの勝手に挙動不審寄せとかやってたんですよ、一人で、あの5、6人で、あのまあ言ったらなんかこう息の合うキャラの、そうそうそう、吉本とは別の、いやその時もうフリーだったんですよ、はい、フリーだったんで、はいはいはい、ずっと、うん、ほんであのもうなんていうんですかね、靴ずれ寄せとか、うん、自分らでやってて、うん、でこのまま終わるんだと思ったんですよ、この感じでね、はい、公民館回って、はいはい、ほんであの誠二さんがちょっと世事件飲みに行こうって2017、はい、2010年ぐらいですかね、誠二さんのお店、はい、はい、2011年です、震災の時、うん、ほんでちょっとサブロックモンキーズの山口君っていうのが、誠二、はい、さん同期らしいんですよ、はい、誠二さんがお前覚えてないなっつって、うん、であのお前当時なんかやつがギャグとかないんかっつって、はい、で僕ショートコントとショートコントの間のブリッジでおひょひょってやってたんですよ、はい、じゃあちょっとこうやらせてもらいます、うん、ショートコントをちょっと見てくださいって言って、うん、F1 言って、
おっひょっひょって言ったせいじさんがおっひょっひょやないかーって思い出したんだ。せいじさん二十何年ぶりやっけ、おっひょっひょで思い出した。もう何してんの、うん、入れっつって、うん、俺ここでバイトせや、お前選手権で、はい、ほうほんでそっからバイトしててばっかり5年ぐらい経つんですよ。はい、2017年の7月7日に、うん、JR トークに急に呼ばれたんですよ。はい、ほんで僕いつも5、6人の前でしょ、はい、お客さんなんて、はい、いきなり草月ホール400人バンバンバッチリですよね、うん、ほんで山に埋められた話したんですよ。はいはい、金玉破裂するぐらい受けまして日本を代表する喋りのスペシャリスト、はい、ジュニアさんが、はい、息できへんぐらい倒れた。うわ、そういうことですか。あの有名な話ですよ。はい、もうあ、すいません、ドカーッと、うん、ほんでそのまま終わって特に何もなく5ヶ月ぐらい経ったんですよ。はいはいはい、ジュニアさんが、急に俺ちょっと何してんねん、うん、もう滑らない話のオーディション受けろって言ってた。俺がもう言うといたやったからさ、うん、あれ僕フリーやから、うん、テレビ局なんか、そうですね、テレビ局行く概念がないんですよ。なるほど、はい、うん、これ行ったらあの15人ぐらい来ましたね。あ、オーディションに、はい、他の芸人が、あのあとスタッフさんが、スタッフさんが15人ぐらいいた。はい、ジュニアさんがあの面白いやつに来るって言って、うん、どんな人、うん、もう3話お願いしますって言って、うん、3つ全部20話ぐらいしました。あと1話ないかって、まだないかって、うん、もう受けてるんですか。ずっと受けてました。うわー、すごい。ヤクザにピストル突きつけられる話とか、あの確実に放送されへんのにもうそんなところまで、うんうん、はい、ほんでこっから言うていいか、ちょっとすいません、はい、こっからが本題、はいはいはい、今日のね、TKO さんの、はい、はい、ありがとうございます。これちょっとあの合格しましてね。はい、ですよね、はい、出ましたか。ちょっとね、あのね、滑らない話、うん、あの出まして、うん、もう緊張でね、はい、間一箇所笑かす部分飛ばしてもうたりして。なるほど。ほんで打ち上げ行ったんですよ。はい、ほな松本さんこの距離でやる、もっと後ろなんですよ。はいはい、松本さんや思てね。そっか、そりゃそうですよね、うん、ハイボール、ま、なんか松本みたいになってたんです、ずっとずっとこう。松本さんを見てる、なんかこれ花見の花見の、あ、そういう意味ね、はい、松本み松本み松本み、うん、はい、気づいた、記憶なくて、うん、気づいた、家にいたんです。そうや、それせやせや、聞いたことあるか、これ聞いたことあるわ。はい、これまだオンエアで言ってないんですか。言うじゃないですか、この話はどこにも、うん、これは使っていいんですか。いや、これ僕もちょうどいい時だなと思いましたよ。ありがとうございます。まあ、でも記事でね、ヤフー記事なるほど、出ました、ちょっとだけだったり、うん、はい、はい、まあ、記憶なく朝を迎えた、はい、はい、で、あのプロデューサーの方に電話したら、はい、あ、全然大丈夫よって。そう、よかった、あ、じゃあ俺大丈夫だった、うんうんうん、ほんで、あのその時に千原トークが入ってたんですよ。はい、千原トークってこうゲストバラしたくないというか、当時は、はい、今は違うんですけど、隠してない、あのジャンプだけ舞台出てから、うん、ゲストは入るんですよ、うん、入って、うん、でそろそろかなと思って、うん、で出番、はい、出たら、はい、もう一番最後なんですけど、はい、なんか千原兄弟さんが、うん、様子おかしいんですよ、うんうん、やったな客前でね、はい、でお客さん笑ってるんですよ、うん、僕はちょっとこうなんかお客さんミニコントが始まったんかなと思って、はい、喧嘩コントみたいな、お前、うん、もう滑らないの、お茶上げ、ペロペロやったらしいなんですね。あ、俺やっぱしくじってたんやな、ね、はい、はい、じゃあ思って、なんかもう、ほんま、うん、もう、いや、じゃあ暴力とか、はい、暴言とかじゃないですか、はいはい、もう、松本さん、聞いた話ですよ、はい、大喜利しましょうよ、はい、松本さんに、大喜利しましょう、しましょうよって呼んで言ったんですね。でも、なんか、この間せいやいろんな人によって話が違うんですよ。はい、そう、せいや、なんかあの瞬間大喜利っつって、うん、すぐお題、うん、すぐ答えなあかん、はい、やつで、うん、はい、なんとかなんとか、なんか決まったっつって、うん、なんとか、来ました、うん、チャンスなんとかなんとかっつって、
って飲んでろぺろやったらしいんですよ、はい、でお前から降ってきたんちゃうんかっていうことだったんですけど、うん、はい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 、せいや君の話によるとなんかその僕の大喜利が思わなくて、じゃあ松本さん答えてくださいよって言ったらしいです。なるほどなるほど。まあどっちもどっちですけど。いや、まあ、まずありえない、まずありえないですこれは。おって、はい、松本さんの横に座って、うん、松本さんもう憧れてましたっつって、もうちょっと体触りまくってたらしくて、松本さんはもう怖い怖い、周りヒヤヒヤしてた。ヒヤヒヤですよ、それ。最後帰り、うん、松本さんタクシー乗って、うん、あのみんな、うん、全然したとかで、僕急に前出てきて、うん、松本さんっつってタクシーに、タクシーを、うわ、はい、うん、ほんであのもう全員、うん、チャンスお城終わった終わる瞬間を見た、始まったと思ったその日に終わったと、あのね見てこの僕のこの上がり方と落ち方、あのお笑い史の歴史、確かに、いや富士急にもないアトラクション富士急にもないこれ富士急でこうチャンスお城の2018年うわそういうことやったんや、はい、いや帰り道、はい、これほんまね、これ今日 の, あの帰りやっぱりもうちょっと帰るじゃないですか、うん、そういうとこか、うん、ジュリアさんはなんかもうみんな飲みに行った方がいいっつって、うん、でなんか僕もなんかもうおるだけで申し訳なくなって、はい、もう一人で帰ろう思って、うん、あの帰りね、あの道路に、うん、あの足こうやって帰るんですよ、あの千原トークの帰り、俺はやらかしたって確信して、うん、こうね、こう、なんていうんですかね、地面にも申し訳なくなったんです、その、どういうこと？地面に、うん、俺に踏まれる地面って嫌やろな、なんかこう、グーなってんねや。でも、俺の細胞とか、爪にも申し訳ない、うん、うわうわ、すごいすごい。この俺の目玉、うん、なってる、目玉さ、すいませんみたいな、申し訳ない。また全部、はい。で、その、ちょっとすみませんね、ちょっと話してたけどね、いやいや、その、滑らない話出た時、僕、細かすぎて伝わらないモノマネででも優勝してるんですよ、はい、なるほど、本当、おじぎに、うん、はい、無職のおじさんのモノマネで、うん、はい、え、どんな、ザ・ノンフィクションの、はい、仕事す変えまくるおっさんで、うん、奥さんが、うん、なんであんたいつも仕事変えまくるのって、俺さ、腰が低いのに評判が悪いんだよなとかいうキャラクターが3連発で、それで優勝された時期、はい、で小出真帆ちゃんっていう男と太田プロが、はい、うん、一緒にやってて、ええ、あ電話がかかってきて、はい、今日チャートークどうやった、うん、もういい報告できたやろ、うん、あのちょっといろいろあって、どうした、なんで落ち込んでんの、滑らないで千原兄弟さんってまた、うん、チアラトーク出てんね、もう調子いいな、うん、そうやけど、でこっからうーって聞こえるんですよ、うん、ほう、うーって、うん、小出真帆ちゃんがちょ何ふざけてんのよ、うん、ちょ怖いおっさんのそのダミ声やめてって言うんですよ、うんうん、で僕、誰もおらないんですよ、うん、周り見たら、うん、あの代々木のとこなんですけど、うん、でっかい公園のところ、うん、で誰もおらん、俺だけやねん、うん、でも僕も聞こえるんですよ、ここから、うわ、ん、こうなって、うん、ちょ、じゃあ手を切らんといて、うん、でもうふざけんといてはもううわーって、もうその声とりあえずやめて、うわーっつって、うん、この話はオチないんですけど、それぐらいすごい期待させたよ、いや、それぐらいもうなんか、まあ、何やったか分かんないですね、結局これ俺今怖いから大手っつって、ほんで、なんか三浦マイルドと共通の霊媒師の人がいるんですよ、はいはい、三浦マイルドと共通の霊媒師、あ、ちょっとパワーワードですからね、はいはい、ほうほんで、ちょっとなんか至急俺に話したいことがあるんですよ、はい、もうテレビ見て、うん、真っ黒だったらしいんですよ、うん、ああいうそう、霊媒師を見たら、あの細かすぎての優勝の V とか見て、はい、はいはいはい、あんたちょっと話あるって、うん、
いや僕実はちょっと今もう酒飲んでね、しくじってそれと、いや、あんた、そやろ治った、あれって、もうすぐ取るわ、あれって、銀座の来いって言って、銀座で、なんか向こうから呼んでくれてんのに、全部おごってくれたんですよ、あお金もいらんって言って、私、こういう善意をして、うんを食べたい、はいはいはい、強烈やな、って。ジュース持ってね、こっちジュース持ってこっちに塩持って、今からもうさっきから僕わけわからんことばっかり言ってるなって思われてるかもしれないですけど、あの塩の下が黒く焦げてきて、煙が出てきたんですよ。これ、僕こっち煙出てきて、僕ドン引きなんですよ。怖い怖い怖い。半分しか取れへんって。ほんで、とにかく部屋掃除して、絶対酒は残らんです。それで洗いを全部掃除しよう。まあ、部屋の掃除から毎日空気も入れ替えろよ、一日。とにかくあんたはな、お酒をやめる、それだけやるって。そんなすごいこと起こってんのにアドバイス、そんな常識的なことなんかなんかすっごい怖いこと起こってる。こっち俺も気になってたんですけど、なんか全然熱がらないし、直に皮膚なんですけど、まあ、もう飲みたくないですか全く。いや怖いっすね。怖いになるんだ。ああなったらどうしよう。いや、やっぱでも白布癖が悪いんですよね。その白布癖、はい、白布もなんかね、なんかこうなんか要まあアマチュアのホームレスというか、まあ、わかんない、アマチュアのホームレス、はい、でもね、本当に TKO さんもね、2人とも技術あるし、いや、そう言ってくれるんですよ、LINE もよくほんまにうまいし、ありがとうございます。そんな僕なんてほんまヤバい人間だったんで、関与さんなんか全然まだトップっすよ。はい、全然ネタのキングオブコントなんて俺ほんま大好きで、TKO さんネタありがとうございます。めっちゃおもろいし、今どんでます。知らふくせ、知らふくせ、全然大好き。いやでもなんか俺ちゃんさん見ててさ、なんかこう今までほんまチョロキューみたいにぐーいろんなネタ貯めて、本当魂時というか、いやほとんどクーッとしてる感じが、ほとんどテレビ使えないんですよね。そうか、ライブとかか。でも夜中コンビニ行こう思ってね、こう行ったらこうなんていうんですか、 また頭おかしいと思われるかもしれないですけど、誰もいないんですよ、星がちょろちょろあるぐらい、はい、でも確実にいるんですよ。何が、うわなんていうんですかね、何がって言われるとあれなんですけど、おるんですよ。何か、いや、その何、いや、何もないんですよ。でも、おるんですよ。はい、何が、なんか、神っていうんですかね。え、はい、そっち怖いものじゃなくて、何かその、いや、それはあったかい感じなんですよ。はい、コンビニ出たら空に、夜に、はい、はい、なんて説明したらいいか分かんないですけど、なんか、ぼわって、でも嫌な感じではない、全然あったかいんですよ。ちょっと僕いやらしいこと言うんですよ、ちょっとちょいちょい吸い殻拾いをするんで、吸い殻拾いね、トップを積んでるわけですね。頑張ってるなと思ったら仕事ください言って、言うた。そっからホームセンターに買いに行きましたよ、ほうずっと吸い殻拾い、やり始めた、はい、はい、で毎日じゃなかったんですけど、ポンポン中3日ぐらい、パンパン、でもすごい、ほんだろう、急に工場委員会決まったんですよ。で誠司さんが誠司さん特集やったんですけど、お前酒癖最近酒やめてるからって呼んでくれたんでしょうね、ほんでだからギャグをハマってさんま師匠に、はい、うわあの亀田横のね、はい、でだからあそうか、ありがとうございます、いやあって、これたまにそう、すみません、こんなこと言ったらね、いや、今確かにね、自転車や、思われる、いやいやいや、そっちじゃないですよ、そのなんかファンタジーが多いんで、ちょっとファンタジーなんかですから、よかったな、でも、ね、めっちゃ好きそうなんで、チャンさんがそういう話しても、正直、何も心動くない。大丈夫ですか、面白いだけ、多いな、その話、はい、ちょっとなんか、ほら、大谷翔平のパクリやろ、言われましてね、はいはいはい、
大谷さんも やってたやってるってね、なんか見たことある。吸い殻を取ったら吸い殻してるようになってきた。いや、なんか9回裏2アウト満塁2、3の時に、あの、バッ押されるじゃないですか。はいはい、あ、吸い殻拾っててよかったって思う。ああ、ちょっとあるでこれ、ここにで、だからね、そういうあのスピリチュアルなことじゃなくても、はい、なんか自分の中のお守りができるんですよね。あ、なんかそれね、精神科の先生と飲んだ時にそれ言われたんですよ、うん、はい、それはあの大塩さんが俺は吸い殻を拾ってるよっていう、うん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 、なんか、うんうん、どっかでこうちょっと胸張り出せることがあったから、うん、それ別に運とかじゃないと思って言われましたね、うん、でもなんかちょうど良くなりましたね。同じタイミングで良くなるんですから、はい、あと萩本喜一さんの本にも救われましたね。はい、どういった、ごめんなさい、すみません、ほっとしてないこと言いますけど、本読みはるんですね。僕ね、あの字は読めないんですよ。何言ってんねん初めて乗りつくんですよチャンスを後ろさ、その初が多いねなんて書いてたんですか、その金萩本欽一さんの本の中に。あの、ダメな時はコドラッキーやと、うん、なるほど。あの、ダメな時にあの、必ずお前、運が溜まっていってるから、うわうわうわ、ダメな時は終わる時ですね。はい、あ、そうすごいなぁ思って、ね、それは今なるほど響きます、それは。はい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 、確かに運がなさそうな人に宝くじ買いに行ってもらうとかっていうのは有名な話ですもんね、はいはいはい、だからそういうちょっとこう得を貯めてる人というか、はい、貯めてドンって。そう、なんかあのバイトして3人行ったってこう、上行った、皿洗い、トイレ掃除があったらトイレ掃除選べとか、うん、なるほど、一番やりたくないことやりたくないことやれとか、だから僕も、はい、あの家から一本も出れない時期にテレビこう見てる時にね、前までやったら、まあ、誰でもよくあると思うんですけど、テレビ見ながら「なやこれ」とか「まあ、また CM かい」みたいなとか、なんかブツブツ言うじゃないですか。そんなのなくなったんですね。いや、俺みたいなこれ迷惑かけた人間がいやいや言うなって自分で思ってるから、あの全部いい風に取るようになったんですよ。あ、そんな一つにしてもね、なんかこう、あ、頑張ってるなみたいな CM もそうなんですよ。あ、いい商品やなとか、はい、あ、でもこれってでも、はいはいはい、チャンス木本ですよね。チャンス木本そうそうなんですよ、そうなんですよ、今はチャンス木本やわ。もう なんかこう嫌な目線が自分の中から剥がれたというか、はい、うん、なんかあの、うん、分かります。そのなんかね、ちょっと僕もこうコンビニでトイレ掃除したいね。そんなんするんですか。すごい、いや、ほんまにしてそうですもんね。すごいな。ただなんかツイッターでなんかその、なかなかそう、本当なんか聞いたらなんか勝手にしたらあかんみたいですよ。え、まあそれはルールで言うとね、はい、うん、でもなんか、ね、でもやってたりとか、銀座の裏とか、チャンさん、例えば新幹線とか乗ってあの前の人が便器汚して出た場合のその便器って綺麗にしてあるんです。そうなんですよ。やって、はい、なかなかできないっすよ、人のおしっこ拭くってとか。だってもうそういう掃除の人にしてもらおうですもんね。自分の家やったらね、もちろんしますけど、なんかあのむっちゃ滑ったりしたらこう割るとけとか、萩本欽一さんが、いやでも今のトークにポイントたまったぞ、ポイントたまった、なるほど、今日の滑りは必ずドーンと跳ね返ってくるぞみたいな、うんうんうん、すみません、こんな NHK みたいな感じで喋ってますけど、いいんすかね。僕らにすげえ響きます、今。あ、そうですか。いやいや、なんかいい時間やなと思ってます今今日。でもチャンスさんがまともにちゃんと喋ってるっていうところ、いや多分初かもわかんないですね。こうね、なんか今結果的に引き出されてるのですごい貴重やなと思ってますよ。そうですね、なんか死んだ金魚でねイヤリングつけて今日登場しようかなとか考えてたんですけどすいません、いらないですね。どうじゃどういう話をされてから木本のしゃっくりが止まらなくなってきた。気づいてた。そう、ずっとそう、ずっとしゃっくり出らしてるんですよ。スピリチュアルの話っていうこと、今日とかスピリチュアルなんでやろうとは思ってた。ずっとしゃっくり出るんですよ。なんか多分あの守護霊の人とかご先祖様が、あら、これくらいの見たことありますからね。え、あの高校の時何がなったんですか。
尼崎の定時制高校行ってたんですけど、はい、野口さんっていう僕の5つ上の同級生、はい、学校9時に終わるんですけど、うち来いやっつって、うん、ドランチ800体ぐらいおるからっつって、で行ったらこうその人の家ね、グラスが鏡がカラーっつって、あ、そうやねあのプロスターガイスト現象が、うん、でお母さんが霊媒師で全部持って帰ってくるんですよ。2階でこう除霊するんですけど、真上なのにこう台所窓開けてるんですよ、うん、隙間風入ってくるんですけど、ほんで俺注意した方がいい、あれなんで窓開けてるんですか、うん、閉めた方がいいんじゃないですか、うん、言おうとしたら、シュッ、台所のもシュッ、うん、こうやってこう、あの後ろのあの何すかある台所のもがなんか通るんです、お前に見えねえなって、うん、妖精やって言うんですよ。おう、妖精っていうのはあの悪魔らしいんですよ。そう、羽ついて、はい、かわいい、あれ、おちゃめ、そうで、そう、人間の陰気を吸いに来てるんですよ。ほんである日また家行ったら、野口さん彼女迎えに行くから一人で待っといてって言うんですよ、うん、で一人で待っとったら冷蔵庫の上に行けない感じなんですよね、うん、ちっといたら全身緑色で鉄の鎧して鉄の尖った棒持って、うん、うわ、怖っ、ガーゴイルですよ、うわお前誰やねんっつったら、ピーターやーっつってシューって消えて、ピーターっていう悪魔が文化財でピーターっていう曲作って初めてオリジナル曲作って、ちょっとあの高校の軽音部で、でもちゃんとあの悪魔って本当に僕ね今これね TKO さんの YouTube でね、はい、ちょっと不思議なこと言うて、うん、これちょっと目立ったろわとか、うん、全くそんなんじゃないんですよ、はい、ほんまなんですね、スピリチュアルの話から今思い出して、はい、これピーターの歌ってあるんですか、ピーターピーターっつってめっちゃ早いです、ちょっと今ドラムこれですけどね、ああもうもう16どころか、はい、もうバスベタースの2つであれ見たぞ俺はこれ最後にかけさせていただいていいですか、ちょっと音源がね、音源ないですか、なんかでじゃあ撮っていやあギターだけですけど、あったそこまでしてくれはるんですか、全然全然すいません、怪人なんですか、ね、ピーター結局ピーターでもピーターいやー、でも名前ピーターよ、普通です、なんか日本の名前顔もいた外国の感じですか、外国の感じですけど、うん、ピーターやーってのが関西の、関西のだご当地の悪魔なんですかね、なんかピーターやーピーター、ピーターアイムピーターとか言ってたね、言うたらまだあーそうなんだ、来日かってなるんだけど、ピーターやー、来日してだいぶ経ってるかもしれないですもんね、ちょっと慣れてきたかお話慣れてきたかもしれない、なんか船かなんか乗ってきて、確かにそれ分かんないです、その真相は、ただでもそれ見てから人生を変わっていってるっていうのは、いやそれ見てからちょっとね、今もねほんまえげつない顔しましたよ、このようなただ鉄の鎧とかどこに発注したんかなとか、サイズはどサイズもちょうどこれぐらい、はい、ちっちゃいですよ、だからそのこれは誰が作ったんかなって今思う、結構 S サイズと S サイズとかでもちゃんと高い、実際60万ぐらいするんですかね、発注したら分かんないですけど、分かんないですねまあ逆に小さいサイズが高いでしょうね、肌色、肌色うわもうやっばそれやりたいだけでしょ、それをピーターやじゃあ今日ね、ほんま、すいません、ほんまに、いや、だから、ね、あの、分かる人は分かると思う、いやいや、ほんまやもん、あ、これ、そっちは、ほんなら逆にコメント欄に、あもう、聞いとく、皆さん、聞きますかもしれない、あのピーターのことっていう人いらっしゃったら、何系のあれやなとか、何系って何、いや、たぶん、その悪魔の、まあ、いや、その自動車化の、その、整備工場の学部みたいな、その、はい、なるほど、なるほど、あの、悪魔の、なんか悪魔の系列、あっちの、人らちゃうかとか、まあ、なんか見た人はね、はい、教えてほしいです、はい、ありがとうございました、チャンス大城さんでした、ありがとうございました。
覚えてるか、俺はお前を覚えてるぞ、ピザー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 ピザピザーピザー、俺はお前覚えてるぞ、お前は俺覚えてるか、ピザーピザーピザー、これ終わりです。ドラムこんなんすよ。ザザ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 、多分ヨシキより早いです。もうそうなってくるんですね、ピーター表すってなったら、はい、これ叩ける人ほとんどいない。ありがとうございます。ありがとうございました。さあ、ここでまたまたお知らせでございます。はい、はい、何でしょう、我々またまたツアーチケット手売りに行きまーす。慣れっこなってないですか。はい、手売りってめっちゃうまいこと言ってるで。本来ローチケで販売してるチケットでございます。お前販売してる。いや、待って、俺ローチケになんか不信感を。いや、ご部屋で僕らがあかんのか。俺らが、俺らの現状です。俺らの現状やな。で、ローチケで、買っていただいてる人も、たくさんいらっしゃいます。はい、ありがとうございます。ただ完売しておりません。そうなんですよ。なので手売り行きましょう。完売したい。はい、もちろん、ね。さあ、今回は二手に分かれていきます。行きましょう。同じ日に同じ日に2カ所に分かれます。木下さん、どちらへ。僕、広島行きます。広島行きます。4日ですね。4日、はい。9月4日、13時から広島、はい。噴水広場で、手売りをしたいと思います。行ってください。はい。で、私、山口県行きます。岩国駅、ちょっとさっき写真見たんですけど、僕の地元もなかなか人少ないんですけど、それよりも少なそうな写真です。大丈夫かな。来てくれるよね。来てくれます。来てください。岩国駅の東口ロータリー付近の休憩場所、うん、ここに行きます。はい。1時、あ、13時に、はい、9月4日13時は一緒と。一緒です。ほんで同じ時に山口と僕は広島で、はい、広島ちょっと売ろうと。売ります。いうことなんで、もしあの買った方も、はい、まあ、同様ですね、来て私買ったんだけど、はい、イエイみたいなんだけでもいいのでね、 OS1 はいだよみたいなんでもいいです。はい、顔出していただきたい。手札でもいいです。お願いします。待ってまーす。お願いします。頑張ろう。頑張る。来てくださいじゃなくて、行きますって感じやな。口で言うか。お前はっきり言え。これヤクザやん。はっきり言うな。新ネタで回りたいな。